あのお母さん方からですね、いただいたコメントです、はい。チームトシちゃんサンタクロース団、うん、サンタクロースサンタクロースになっちゃうわけ。そうです。トシサンタ参上。これ楽しいわ。これをトシサンタプレゼントしたいなと思います。チームとしてサンタクロースの皆さん、どうもありがとう。ありがとうございます。親子ともにスパイファミリーにドハマりしたので、とっても嬉しいクリスマスプレゼントになりました。映画館はお金がかかって 最新作見れず、年末も仕事で子供とゆっくり過ごせないんですが、年始の休みに親子で作るのを楽しみができました。イエーイ、おめでとう。はじめまして。この度は子供にクリスマスプレゼントを送っていただきありがとうございました。今年もクリスマスプレゼントを子供に用意する余裕がなく、今生活していくだけで精一杯の状況だったので、息子に変な期待をさせるクリスマスの話題をお互いに避けている現状でした。田原都市チャンネルのクリスマス企画の動画も見ました。プレゼントも選んでくれている姿や思いも伝わり、私自身も24日の夜に枕元に置くのが楽しみになりました。セガトイズの皆さん、田原都市子さん、そしてチーム都市ちゃんサンタクロースの視聴者の皆様、息子にプレゼントを送っていただきありがとうございました。大切にチャーム作りを一緒にしたいと思います。企画を考えてくれてありがとうございました。だってよかったね。このテーブルプレゼントしていただき、ジェルありがとうございます。我が家も今年の夏に夫が行っちゃいました。それからは、小学校の低学年と育児の子供たちと共に支え合って、なんとか穏やかな毎日を過ごそうと安心した数ヶ月でした。そんな中、こうしてプレゼントをいただき、ワクワクしながら包み上げて遊ぶことができました。素敵な時間をいただいたことに心より感謝いたします。ありがとう。いい、みんなね、それぞれ大変ですから、プレゼントの当選ありがとうございます。娘と一緒に開けたので、娘もすごく気づいたようで、 YouTube で見たやつ当たったと大喜びでした。田原俊子さんの名前や顔は存じ上げておりましたが、正直なところ世代ではないので、どういった方かはあまり知らなかったんですが、今回のプレゼント企画をきっかけに YouTube チャンネルを拝見し、すごく、優しそうで物腰柔らかな方ですっかりファンになりました。親子の都合で一人親家庭になってしまったのに、子供には我慢ばかりさせてしまっていますが、喜ばせてあげることができてよかったです。トシちゃんサンタクロース団の皆様のおかげです。年末年始もあまり出かけることができませんが、いただいたプニジェルと、プニジェルで娘と一緒に遊んで思い出にしたいと思います。ありがとうございました。おめでとう。おお、なんかみんな喜んでる模様だよ。トシちゃんありがとう。トシちゃんプレゼントありがとう。嬉しいです。どういたまして。何これ、まだクリスマス前じゃないの、大丈夫。あのお母さんがやっぱりね、お仕事だったりとかして、うん、あの先に渡さないとっていう子もいて、うん、何これ、何でしょう、おい、何でしょう、おーにょ、トシちゃんさんありがとう、大事に遊ぶね。おめでとうございます。ご協力いただいたチームサンタの皆さん、ありがとうございました。子供たち喜んでくれた模様です。お母様もね、お父様も喜んでくれたみたいです。こんな私でもちょっとはお役に立ったなら嬉しい限りです。田原都市チャンネル、よかったらご登録、いいねもよろしく。おめでとう。